はい、どうもこんにちは、今日はねディアゴスティーニのねサンダーバードね初代の、オリジナルの方のねサンダーバード2号の、模型をね、迷子をこう組み上げていくっていうやつなんですけど、で僕がね一番最初にね、これをご紹介するスタートの時にね、ちょっと違っててね2週間に1回だと思ったらね毎週なんだねこれ、先日ね、僕自分のね同年代の人間何人かでねちょっと喋った時にでみんなやっぱりサンダーバード好きなんですよ、うん、発売された時にね僕が教えてあげてね買おうってことでね迷子を買ってるやつもいるしね、うん、まだ買ってないやつもいるんですよ。まあそりゃそうだね、好きでも好きの度合いがねやっぱ人によって違うからね、うん、まあで僕はやっぱり結構好きだから、まあ、買っちゃうんだけど、でねもう 3,4 年前になるけどこのデイビデイのねシリーズが発売された時も32話までね、全部買ったんですよ。でこれはね前にもお話ししたと思うんだけどサンダーバードだけじゃなくてね、キャプテンスカーレットとかね、スティングレーとかねジョー90、うん、あとはあれだね謎の円盤 UFO だね、うん、あの辺とね、抱き合わせでね、販売されてたから、で僕はサンダーバードだけ全部揃ったらね、まあ、一応途中でやめたんですよ、うん、で、まあ、サンダーバードだけはね迷子に入ってて、あと組み合わせが、上級獣の時もあったりキャプテンスカーレットの時もあったりとかね、まあそういうパターンだったんですよ、うん、で値段はねやっぱ今と同じで1800円前後だったみたいですね、うん、でそれで、今日はね何の話かというとね創刊号はね499円で安くて、で第2巻は、1100円ぐらいだったかな、うん、で、3巻目からはね、1890円が、まあ、ずっと続くわけですけどね最後の80巻まで、それで、まあ僕の年代はね、うん、まあ僕みたいにねもう娘が5、6年前にもう結婚してね、もう子供を手離れてるやつもいるし僕みたいにね、うん、うん、でだけど結婚が遅かったやつとかね、うん、まあいろいろ仕事の関係とかなんかでねまだ子供がね、高校生だったり大学生だったりするやつもいるわけですよ。やっぱりね同じ年代でもやっぱり毎月何がしかかるわけじゃないですかね、いろいろ教育費とかいろんなもんにね、うん、まあ住宅ローンとかもいろいろあると思うんですけどね。でそれでディアゴスティーニのこの話になった時に、まあこの1801巻がね1号迷子1890円なんですよ、うん、その1890円が高いのか安いのかっていう話になって、うん、微妙な値段でねってみんなやっぱ言っててね、うん、まあ安いような感じもするし高いような気もするしって最初の頃も言っててね、でこの前の時も同じようなこと言ってたんですけど、それで1890円でね最初の時はその2週間に1回だと思ってたから、まあ4000円以内ぐらいだから1回飲みに行ったぐらいかなっていう話をしてたんだけど、これがね、迷子になるとね、1890円で、1ヶ月に4回だからね。そうするとね、7560円になるんですよ。そうするとね、7560円ってね、まあまあ僕みたいに授業やってるやつもいるし、まあサラリーマンね。まあ僕らの年代になると何がしの、その、役職とかね、いろいろあるから、まあそこそこ給料はもらってると思うんだけど、みんなね。うん、でも7560円ってねお小遣いの中から毎月捻出しようと思うと、うん、やっぱまあお付き合いとかねそういうのが全くなかったら全然問題ないんだけど、
まあ、あのタバコ吸う人もいるだろうしね。で僕はもう基準がね、僕の基準がね、僕はもう6年、タバコは6年前ぐらいにやめたんだけど、で2箱吸ってたんですよ。うん、2箱ね。そうするとね、毎月ものすごくかかるんですよね。2万円ぐらいタバコ代で飛んでたんですよ。だから、こういうものをね、毎月買ったりとかなんかするときに、タバコに結構置き換えて、まあその分浮いてるから、タバコの分が浮いてるからってことでね、結構まあそういう考えるようにしてるんですよ。うん。まあいろんなもんがあるから、もうそんなタバコ代超えちゃってるけどね。うん。で、その、1ヶ月に7560円っていうのがね、やっぱりちょっときついなっていう人もいるんですよ。まあ僕も別にそうね、余裕があるわけじゃないから7560円って言うと、あ、結構何がしになるなと思うけどね。もう携帯とかスマホだってね、毎月やっぱりかなりかかるしね。だから、まあ、飲みに行くとか、付き合いとか、いろんなのを合わせていくと、7560円は結構ね、痛いなってみんなちょっと言い始めてるやつもいる。うん、正直。うん。それで、そのディアゴスティーヌのやつはね、まあ今までその、このサンダーバード以外にもね、自動車とか、いろいろね、模型、ロボットとか、ロビーだったっけな。うん、ああいうのとかあるじゃないですか。で、話をね、いろいろ聞いてみると、途中でやっぱ挫折してる人がね、多いみたいで、